もう6月からすごい値上がりラッシュじゃないですか、うん、もうまさに悪いインフレ、うん、あのスタグフレーションですね、ちょっといい未来は見えないかなと思いますね、うん、めっちゃ今金融引き締めに入っていて、長期金利がブワーッと上がって、それがそのドル円のレートに反映しているわけじゃないですか。で、日本ってインフレになってきましたねって言ってるんですけど、大したインフレになってないから金融もそんなに引き締められてないじゃないですか。どうなるんですかねこれね。結局今経済国力が落ちてるんで厳しいと思いますよ。どっちにしても多分インフレにはやっぱり追いついてくると思います。あの前回はあの携帯電話の値下がりが入ってたんで、あんまりインフレになってないのだとか、まず企業が我慢してたんで、うん、でも今はもう6月からすごい値上がりラッシュじゃないですか、うん、まあ、数ヶ月後にはですね、やっぱり2桁近い、なんなら2桁超えたインフレっていうのは計上されてるかもしれないんで、かといってそれは景気が良くなって過熱してのインフレじゃない、もうまさに悪いインフレ、あのスタグフレーションですね、不景気なのにっていう、まあ、どっちにしてもインフレになったら庶民は辛い、じゃあそれを抑えるために金利上げたらあの景気がもっと悪くなって雇用が落ち込むっていうんでですね、ちょっといい未来は見えないかなと思いますね。日本の場合はもう悪循環、悪循環、うん、結局、まあ、特にその、ね、金融緩和で恩恵を受けていた、うん、それで楽してる業界、不動産とかね、うん、不動産とかまさにその典型なんですけど、うん、要は不動産も融資ももうなんか今なんか 2% とか 3% になると高えとか言われるじゃないですか、うんね、昔のその肯定不安の時とか僕も一瞬覚えてますけど、そんなもんじゃなかったですよね、あのバブルの時とかの、うん、7% とかね、そう6% 7% とか別に普通だったんで、それみんなやっぱ覚えてないから、うん、その 1.何%とかの金利で調達してビジネスやってるとことか、うん、もうね一瞬で、あの寿司屋とか和食屋とかの予約取りやすくなると思いますよ確かに逆にこっからじゃ あのメリットを受ける産業っていうか業界ってどういうところになるのかなって、日本じゃ限った話で言うと観光とかその辺しかねえのかなっていうか、もうなんか日本が世界に勝てる分野ってそんなないのかなと思ってて、僕は観光と宇宙だと思ってるんですけどね、うんうん、外国からのお金を集められるっていう意味で、外国からのお金っていうかちゃんと稼げる、あ、うん、そういう意味で言うと私日本は多分ね、あのイタリアとスペインの間ぐらいの国になるんじゃないかなと思ってますよ、うん、まさに観光だしね、うん、あと主要産業の生産性、実はイタリアの方が生産性は日本より高いらしいですけれども、うん、国力から言ってそのぐらいのところに落ち着いちゃうんじゃないかなって気がしますけどね、うん。